トゥイプ。お疲れ様です。おはようございます。エンジン。おはようございます。久しぶりだな、珍獣。久しぶりです。なんか今日は動画ネタねえかなと思って山口のとこ来たけど、お前昨日抜けてまったか、お前もう。はい、お、はい、珍獣の見ようどこ行った。すいません。あれお前、ただのお前年寄りやねえか。はい、二階堂城のシード一手に守る男だな。はい、で最初の頃本当大変だったよ。だってまだ2人とか3人やったよな。そうですね。そんなに少なかったんですか。そう、まあ、物件も少なかったけどな、もちろん。はい、だけど本当富士とかまで残響とかあったよな。まあ大きい声じゃ言えないですけど、やってましたね。懐中電灯つけて、もう朝6時でとか。だってもうこいつらが3人で、まあ懐中も呼びゃいいんだけど、俺のあんま手伝わんもんで。俺が電話あちこち知らないから、知り合い見つかるかもしれない。まあ、塗装屋さんしとるかもしれないけど、足場やってシーリングやって塗装なんだな、基本。はい、で防水屋はどっか、まあ多分一番最後の方に入ってくると思うけど、はい、防水屋はまた防水屋さん、はい、で足場屋さん、シーリング屋さん、塗装屋さんだ。はい、だから足場がどんだけ組んでってもシーリングが組めてないと塗装が入れないわけじゃん。はい、でその頃まだ足場もシーリングもまだまだな。でもダントツ足場の方が人数多かったんで。まあそうだよな。ベトナム人はいなかったですけど、もう 5,6 人はおったよな。いました。足場も結構大変だったよ。まあどっち、足場の方が先に大変だったかもしれんな。いやいや、ちょっと最初だって何も組めんかったもん、あいつら。俺現場で手伝ったりしたから、俺もあんまり組めんけど。誰か飛んだとかあったじゃん。いねえ、朝から来てねえとか。大変だったな、あの頃は。そうですね、最初の頃は。そんで、ね、楽になったら牙抜けじゃん、あったか。いや、今は今で結構大変ですけどね。外部の仕事もあるじゃないですか、両方やってるんで。今やってる。最近なんかあんまなかった。いや、やってますね。あ、やってるの。はい、大きいやつ。大きいのは今は次9月にあるし。何メーターぐらい。5000か6000ぐらい。5000メーターって言うと大体どれぐらい人数コースで言ったらね。コースって言ったら人コースだよね。はい、人数がどれぐらいかかるの。結構かかると思う。100ぐらいは絶対かかってくるんですけど。あ、メーター、1人50メーターぐらいしかやってない。あ、マンションか、太めちみたいな。まあ当たりはずがあるんで、撤去が早かったら結構早いんですけど。うん、めっちゃめっちゃ硬いのがあるんで。あ、マジマジ。そこはもう当たりはずですね。あ、もうそしたら大赤字か。大まではいかないですけど、まあちょっと足がピコピコって入ってます。お前俺の金だよ、お前、お前の足は。血が出るまで働き。営業はどう最近。営業は減ったり増えたりしとって、新しい子が入ってくるのはいいんですけど、やっぱ、うん、上の人間が下の人間に仕事を教えれてないもんで。例えば全然 できなくて、あれ管理だろう。はい、誰。いや今だったらだと思うんで、新しい入ってるじゃないですか、さすがに女の子。ああ、で結局上司が下の子に何も教えてないもん。あいつさんがな、何も分かってないんです、現場来てもな。ああ、そうそう。で、俺これ、始めた。それは何言ってたら、今月1回で10回ラリーとか始めて。はい。とにかく1人、誰かと一緒に行ったら1回で、1ヶ月10回やったかな、目標が。で、2人で行ったら2人。だから俺とお前一緒に管理行こうよって言ったら、とか、伊藤と管理現場行って、で、本社の物件見るとか、をやりましょうみたいな。だからちょっといろいろ話すじゃん。話す機会増やしたな。あれかわいそうだよな。かわいそうですよね。やる気が出なくなっちゃうな。はい、現場基準もわけわからんし、ただ一人で行かしてもらえたし。ほんとそれも最近揉めたりしんのに。お前一時よ営業と揉めとったじゃん。どうなんだろう。チャットワーク揉めしとったやん。お前が一人炎上しとったやん。クレイジーに炎上しとったやん。一人で踊り狂っとった。最近ないよな、お前。どんなチャットやるとみんな無視だよ。シーンとしてそう結構ぶそうそう、ブチ切れチャットを結構こいつ送っとんの。で俺も、うん、なんかあれ見ましたみたいなコメント欄と本当同じような声を かけられ方があったのかな。コメント欄で最近あれ炎上してますよね、これ見ましたっていうのを社員からこっち系から聞くじゃん、 YouTube 班から聞くじゃん。大体営業から最近のチャットワーク見ましたって。何どうしたの。山口さんが炎上してます。チャットワークっていうのは何って言ったら LINE みたいなもんだな。そうですね、ビジネス LINE みたいなやつで、はい、ビジネス系の人が使っとるチャットワークで、あの LINE とかとまた違ってデータのやり取りとかがちょっとやりやすいみたいな、あのチャットワークっていうのがあるんですよ。で一種の連絡ツールみたいな。連絡ツールだな、あれ結構便利なんです。 LINE も教えんねんしな。はい、最近はでもあれってないよね、そう考えると。お前
なんかもう言っても仕方ないのかなになってきたかもしれないです。あーもう分からんのかこいつらって。なんかもう扱いがベトナム人と同じ扱いになってきてると思うんですよ。もう言っても分からんのかこいつらって直す気ねえんだろうなと思って。まあちょっとずつだよ、尺がないもんで企業って、うん、だからその尺に近づけるために一個一個進むしかないで、まだちょっと俺は一つ管理のことはやっぱすごい感じるから。で店舗によって違うじゃん、はい、誰が一番しっくりしょ。まあ現場来るって言ったらですね。で大体こういうこと気になったんだって、あのお客さん気になったとこ説明してくれて、うん、でそこのシールをやってほしいっていうのを説明してくれて、それはしっかりしょんだ。多分ね、多分クレーム恐怖症になってるもんで。クレーム、ちょっとね、少々皆さん、クレーム恐怖症っていうか、なんだこいつらって思うかもしれないけど、民間の工事ってね、10人取れるから気になるところが違うんだよな。はい、本当にさ、花壇の位置がずれ取ったっていうだけで怒るけど、もう俺から言いましたら、お前片付けとけやじゃんって思う時あるもん。ちょお前さ、ってこっちも気ぃ使って花壇伸ばしてたのに、なんかあったらかなみたいな、花壇の位置が違う、そう分かるかてめえ違うとこに置いたかみたいな、ちょっと思う時あるんだもん。炎上するんじゃないですか。いやでも本当そうじゃん。いや本当そう思うよ。いやいいですかこれどかしてもって言ってどかすだけじゃん、はい、戻した位置が違うとか、ちょっと室外機を斜め向いてるとか、そうこんなことさ分からんって、そこまではだから本当は俺は物触らんがもともとルールだったもんね、はい、いや俺らはもう一切物触りませんよって。その代わり僕らはやっぱり工事するから壊れる可能性あるから、はい、貴重なもの壊れちゃいかんもん絶対どかしてください、はい、100はねえの。そうですね。さあ当然でしょ。で俺らが言ったからなくなったって言われても、だったらもう家の中全部閉まっててくださいよとか、はい、新築の時そんなこと絶対ないから、はい、物置いてねえから。だけどその予算でやるんだったら、はい、俺らもじゃあね、脱光みたいなの入れて片付け全部やって、はい、いやその金払ってくれやるよって。だけど俺は工事見積もりに入ってないでしょって、現場管理費も入ってないんだわ、でそこまではちょっと言わんでやみたいな、まあ、わ上がるよこっちが悪いなって思うこともあるし、その連絡が甘かったこともある。でも本当住人取るでどう口になるか分からない。他の行き取りは行き取り合わせ、最近なんか気にすぎだよ YouTube を。で電話の時は山口さんちゃんと牙ありましたよ。なんであの今日今朝現場取りに来てもいいですかって連絡したんですけど、そしたら取るとこないぞって言われて、で社長と俺どっちが偉いんだって言われたんで、そう何言った社長ですって、僕社長の手足なんでって。そしたら手足切ったのかって言われた。そんなこと言ったの。いや言ってないです。お前じゃねえの管理結構やめてくの、お前がやめさせたんじゃないの。半分そうかもしれない。手足ちぎったのかって言われたお前。もう営業とは最近全然揉めてない。最近はないですね。確かにな。まあでもその新しい子だもんで、まあまた嫌われるもんでやめとこうと思って。じゃあお前それ何歳？いい年です。いい年なの？いい年ですよ、はい、俺それもう6歳で覚えてたんだよ。これが大人になるってことかって、俺それ小学校1年生の時に、あ思ったこと全部言っちゃダメなんだ。僕バカなんだ。僕機械なんだって俺小学校1年生の時に気づいたぞ。小学校入った時に友達とかになんか、あこれ全部言ったらみんな泣いちゃうやつなんだって思ったこと全部言ったら友達いなくなるんだって、俺その小学校1年生の時に気づいたぞ。僕最近気づきました。嘘たわけかお前。まあでもオブラートに包んで言い方悪いな。もう俺が言いたいのはこのままストレートにギュンって言ったらかるけど、こう回り道していや言わなあかんじゃん。俺も気になるもんね、やっぱ現場管理って。こんな現場管理じゃねえ。それ増田にも言われたっす。なんでなんかあんまって言ったらダメですよみたいな。もっと優しく言った方がいいですよ。いや、じゃあぶっ殺しますよ。丁寧に僕はぶっ殺しますよって。それだったらいいんじゃない。まあ全然回りくどくない。あれ直球のボールにオフラート包んであげて、全然回り道がしてない人。諦めとるんじゃなくて、あ今行ってもわからんから、まあどうやってちょっとずつだよ。このまま言わんじゃん、はい、あまあ、こうやって YouTube で怒っとるように見えるけど怒ってないだろ。そんなに怒らん。俺怒ってるとこ見たことある。いやないです。そうだろ。それは理不尽なことで怒ったりとかそういうのは絶対に声が投げてはいけないよな、ぶっちゃけ、はい。いやこうこうこうじゃないって、はい、だってそれはいかんのじゃないって言って、そのめちゃめちゃなんか怒鳴ったりっていうのはないっすね。ないだろ、はい、ネタだろこんなの、はい、言っとこう。あんまりないだろ。
昔はたまにあったけど、俺どの位置がしたんですか、ないですよ。マジでとかないよ。変なわけだからもう、だから取ってつけたみたいなやつが入ってきて1ヶ月2ヶ月でもうだ辛抱できんっていうやつはあるよ。もう後編とかあの職人でも何でもねえもんないよって言ってるやつは。俺逆じゃない、 YouTube の時は怒鳴らんけど、まあ、普段ずっと怒鳴ってるから怖いって思ったこと僕はないんですよね。怖い思いさせたろ、じゃあ怖い思いさせたろ。ちょっとサイコパスやところあるでね。人の心がないところがある。おにぎりってやってるだけあるから、なんかあんまり感じてないじゃん。いや結構じゃ怒るわけじゃないけど、お前もっとこうしろよとか言って言うのよ。あ、ありがとうございました。素直な話。でもなんかそういうなんかちょっと感情がずれてる。不安、不満、焦りっていうのは成長の証だから。はい。落ち着いちゃったのもあるじゃん。まあまあ尻も回り始めたし、前らほんとなんとかしなやべえみたいな、だからイライラしてくるじゃん。で俺もそれもあるもんな、44になって会社もっともっと大きくしたいしたいっていうのがあるから、もうイライラしてくるし、何やっとんのこんなこともできるのかボケかすって思ってたけど、なんかまあ定着しちゃったじゃないけど、まあ任しとるしな、可愛くたちも任しとるし、まあ本当はもっともっといけるでしょって思ってるよ全然普通に。いやもうこのメンバーなら俺もっといけるわと思うけど、まあ、こういうぐらいにしようか、ちょっとサムネが出てこんけど。なあお前、珍獣の牙抜けました。なあお前サムネ。あ、そうそう、別件ですけど、あのマッチングサイトがもう一般公開されてると思いますんで、はい、あの外気途中の お悩みの方は今無料なんで、本当に普通のマッチングサイト本当に金取っとるんだね。結構いいから 10% 高いとこ 20% ぐらい、あの紹介手数料 10% だけど、あーで契約手数料 10% の紹介手数料はもう一律2万だから、5社に紹介したらもうそんだけで10万。ほんで契約で 10% とかは普通にある。ってことはやっぱ1件あたり 20% から 30% って言われてるから、それだけ客出しに乗っとるで、安いからって言って視聴者さんじゃなくて、あのね、マッチングサイトで決めて安いんじゃないよ。本当もう1人2人でやっとるようなところがもうめちゃくちゃな仕事しとるんだよな。支援なんかできんのか、一式5万でできる、一式5万無理ですね。だからそれで見積もり出てくるってことは4万で発注しなかった材料だけでいくらかかると思ってんのっていう世界じゃん、はい、でもそれでやられてる塗装屋さんは多いと思いますよ。それがいい悪いは別として、はい、それでいいってならそういうところから安物、でも知った上で買うのと知らんくて買うのってやっぱ大きいから、はい、まあ、ぜひねマッチングサイトでいい塗装屋さん、まあ、話もして、でシーリングももしあれならねちゃんと見てやってください、はい、よろしくお願いします。お願いします、うん、あの何かやってやな、はい、で業者さんはそこを登録しまってたら登録できますので、ぜひよろしくお願いします。お願いします。また見てみそこだけだよ、張ったんだこの野郎。やじぇーゲイあーお前ちょっとそれ思い出したっすよ。はい、はい、あ、マシマシいや、いいっす。何とある緑店の店長が、うん、もうシールもどんどん外注をどんどん使ってくれって言い出したもんで、うんうん、もうそれだったらもう僕本心会社におる必要ないもんで、うん、横浜行くわって話して。